私は朝霞に来た。何か連れてこられた。私も連れてこられた。同行してきてと言われてきました。ところでなんで朝霞駅？なんか有名らしいかららしい。早速225系5100番台が来た。5112番。はい、お見送り。堺市方面は右カーブになっていますね。また5100番台だ。でもこれは快速電車だから通過。ここ普通しか止まらないんよ。隣は止まるんですがね。あの鉄橋は撮影スポットにもなっていますね。大和川の奥にも鉄橋がある。あれは南海高野線の鉄橋だね。あの道路にはどうやって行くんだ？そりゃ近くの道から。お、南海電車だ。この普通電車も5100番台。あ、何か通過するよ。本当に5100番台が多いですね。すごく混んでいたんだけどあの快速電車。普通電車出発。って感じで朝霞駅を堪能してきました。1時間もいなかったけど、次はどこ行く？それにしても朝日が眩しいですね。